地方競馬今日どこでやってんだっけ。申し訳ありません。このことは何卒ご内密に。気持ちはやめよう。あなた例の600万元でちょっと聞きたいことあるんだけど。彼ですか。ええ、実に優秀な学生ですよ。ただ少し潔癖すぎる嫌いがありましてね。友人はあまり多くはないようですが、その上600万円を届けてということで学校でも何かと大変な目に遭ってらっしゃるようですね。まあそうなんですが、心理学を専攻してるだけあってどこか達観したところがありますね。なるほど。とはいえさすがに暴行を受けることまでは想定していなかったみたいです。かなり落ち込んでましたよ。そうですか。こんばんは。いらっしゃい。こんばんは。お疲れ。昨日殺された男ってあの学生さん襲った男だったんでしょ。あら、そうなの。相変わらず耳が痛い。あの600万は覚醒剤が密売で得たお金だったんだ。いやでもな。どうした。池田俊太郎です。急に修理の修理。お札は新品じゃないけど束になってたんだけどさ、白い無地の帯封で100万ずつな。役の売上金にわざわざ帯封なんてせえだろ。普通だよね。なるほど。右京さん、お先に失礼。共産レーダーに反応あり。お前何か言ったか。およそ700メートル先、左方向です。26円の、ありがとうございました。手が変わる。あ、はい、お願いします。右京さん、差し入れです。どうもありがとう。君にしては気が利くでしょ。皆さんは先ほど休憩に入りました。なんだなんだ言って部長さんも心配なんでしょう。池田君のことが。まあ目のうるさいんだけど。ちょっといいですか。はい。なぜアンパンと牛乳なのでしょう。あ、部長さん世代の張り込みといえばこれだろうと思います。およそ300メートル先、左方向です。